この授業初めてだけど教授どんな人なんだろう。はい、じゃあ早速講義を始めていくんですか。周りに迷惑がかからなければ内職でも何でもしていただいて構いません。いかにも大学教授って感じだな。教授、それは講義として正しくないと思います。あ、意識高いやついる。さあ、なんて答える。それってあなたの感想ですよね。お、ひろゆき、周りに迷惑がかかるんでくだらない質問はやめてもらっていいですか。論破してる。ひろゆき意識か。教授、喉が痛いんで加湿器炊いていいですか。それってあなたの感想ですよね。いや、感想の意味が違う。周りに迷惑かかるのでダメです。喉が痛いなら俺の結婚とやるよ。それってあなたの漢方ですよね。ピン踏んできた。ダメです。確かに自分の薬を人にあげたらダメって言うけど。教授、これってフリテンですか。それってあなたの風葬ですよね。授業中に麻雀、これもダメだろう。いいと思います。あ、これはいいんだ。